工業の作品です。陸でもなくボタンでもない地味で謎めいた花です。八代の夜空にデビューいたします。お坊玉エキゾチックフラワー。ありがとうございました。それでは新井審査委員長、点数の発表をお願いいたします。はい、ただいまの標準力の点数について発表させていただきます。作品がその玉名と整合しているもの76点、作品の個々または作品の組み合わせに創造性が豊かである75点、保持層の主体鮮明度が良い76点でお願いいたします。ありがとうございました。およいも厳しい審査が続きます。皆様ぜひ点数をつけてみてください。ありがとうございました。さあ、続きまして15玉の同時玉を打ち上げます。昨年ダブル優勝でした秋田県より株式会社第1部花火工業の作品です。山荘の水が入り外側の花びらをくるっと全体で夜の花の咲く大人気です。上り牛平均進化。ありがとうございました。17番ご覧いただきました。新井審査委員長、点数発表をお願いいたします。はい、ただいまの15玉3点発表させていただきます。作品がその曲名と整合しているという点で77点、形の良さ、バランスの良さ、創造性、認知性に優れたものとして76点、こちら実際鮮明度および星の発信の良いもの76点お願いいたします。ありがとうございました。皆様の3点何点だったでしょうか。ただいま打ち上げられました40玉の点数がこの後の上位さんの採点基準となります。どうぞ皆様もぜひ点数をつけてみてください。よろしくお願いいたします。それではいよいよ同時花火第1部を開始いたします。1番長野県信州演歌工業株式会社ごぼう玉です。信州の澄んだ夜空に見上げるもちもちをイメージして制作いたしました。信州の星空。映画工業株式会社10号玉です。理想的な新年を目指して制作いたしましたロボティックとドエッティング展開。2番長野県青い海がオレンジ色に染まり波が4色をご覧ください。夕波の由来。
に輝く光が皆様を明るく照らしますように。虹色のオーロラに包まれて株式会社生島演歌5号玉です。春来とどめ雨の中前方を待つ鮮やかにアジサイを表現いたしました。春来ますアジサイの花。株式会社生島演歌10号玉です。水が3球に入り全体で上空を描く花火です。上り気力と株式会社生島演歌スターマインです。ブリーチアの花広場である水害、入場、感謝を鮮やかな色使いの花火で八代の夜空に表現いたします。ブリーチア水害の花。ただ
嬉しいです。5号玉、虹色。株式会社有田やバス停稲線10号玉です。個人が4に入った5つの輪に見える花火です。上り直上し40進展開。ありがとうございました。5番、茨城県より株式会社山崎住宅製造の5号玉です。涙がこの人の国から大なった5号玉です。続く株式会社山崎電化製造の10号玉です。今年も復帰としたお城の意を描くことに挑戦いたします。上り直進、ウエスティン紫銀天別。6番、宮崎県有限会社八代の花火5号玉です。ダッシュで3のステージ上り木上の花。10号玉です。レースを2連続しました。レースのハンドル有限会社秋園花火スターマインで近年全海外で100コーナーの競技が実施します。
たしていると思います。さあ、7番です。長野県より有限会社太陽と田村園花店5号玉です。木漏れ日テラス山祭を表現いたしました。5号玉、木漏れ日山祭。上りをまた良い展開です。8番、愛知県より株式会社人がい電化線5号玉です。株式会社人がい電化線10号玉です。40の芯が入った日本古来の小型入り物花火です。同日と上新製作男子9番、佐賀県より株式会社唐津電化5号玉です。点滅水準が下へに入り、外側の花火が7度に点滅する花火に来日。7度に点滅する花火はまるで宝石です。ここに点滅する八重洲のダイヤモンド。株式会社唐津電化10号玉です。点滅する芯が3球に入り、外側の花火が7色に点滅する花火にフライに変化します。7色に点滅する花火はまるで宝石です。15玉です。上り点滅する原球のダイヤモンド。株式会社唐津電化スターマインです。7色に点滅する花火と柳で夕焼けにする事故、そしてお焼けの熱が見られない青の点滅する花火で突然の雨を表現いたしました。スターマイン虹色ダイヤモンド、歌声は虹の彼方です。
ありがとうございました。八代亜紀さんのメッセージでお楽しみアレンジしていただきました。10番、群馬県より有限会社西や小畑花火店5号玉です。紅葉の輝きの高さを表現いたします。5号玉、秋のそばに。有限会社西や小畑花火店15玉です。